荒川真澄はゆうべうちの親父と会食した後、一人で平安楼を出て行った。撃たれたのはその帰り道ってことになる。犯人の目星は？解散させられた近江連合の残党ってとこだろう。実は蒼天堀の方でも昨日発砲事件があった。元若頭の渡瀬な、堂島大吾にもだ。無事だったのか？ああ、あいつらのそばには元登場界のレジェンドってのが何人かついているらしい。最強の用心棒だ。なるほど、あいつらか。お前らも用心するんだな。近江解散の最前線にいたんだ。的にされてもおかしくねえぞ。分かった、春日にそう伝えとく。しかしあの近江連合の、しかも次の跡目とまで言われた荒川組までが解散を目論んで動いていたとはな。これはとんだ裏切りですよ、沢城さん。もともと俺らは関東に拠点を置く同じ東条会の親戚団体同士。そんな俺らが荒川さんが書いた神室町から東条会を駆逐するという作戦に手を貸したのは、一にも二にも自らの組の存続のため。島代なんていう名目で実質上の上がりを収めさせる東条会のやり方にはうんざりしてたんだ。そんな状況が続きゃ俺らみてえな都市圏に地盤を持たねえ組織は自利品。だからこそ不義理を承知で荒川に協力したんだぞ。あの約束はどうなるってんだ。荒川さんが近江連合のトップに立った後、八代目近江連合に俺らが直参幹部として取り立てられるっていう話はよ。ご心配なく、近江連合は解散させません。新しい看板を掲げて存続させます。関東の諸先輩方には大変なご迷惑をおかけしたと思っております。この落とし前はきっちりつけさせていただきますので、今日のところはこちらでご容赦いただきたい。ですよ、我々としてもこれで荒川組さんとの縁を切ろうって腹じゃない。今後もいい関係を続けていければとは思ってます。そうだな。まあ裏切りの首謀者だった荒川はどこぞの誰かさんがきっちりやってくれたわけだから、一応筋は通ってるしな。これからも困ったことがあればいつでも頼ってください、二代目荒川組さん。ありがとうございます。ああ、何が筋だ。極道の端くれにもならねえ片田舎のカスどもが。何だと、今なんて言った沢城、お前
おたくらの協力なんぞ借りなくても荒川組は再生させますよ。東に集まった近江連合の連中を束ねてね。無礼だぞお前。荒川が下手を打ったのは頭のお前の責任だろうが。やめろ。何やさら。俺はな、お前らみたいな構想の一つも仕掛けられない口だけのヤクザが大嫌いなんだよ。何年か前までは登場会の機嫌を伺い、昨日までは荒川の親父の顔色を伺い、それが死んだら今度は先輩面して任侠道のご指導か。ごたく並べてもな、ヤクザなんてもんは結局は暴力。強えやつに弱えやつが従う世界だ。助けて。死の子の言わねえで、てめえらはこっちの言うこと聞いてりゃいいんだ、このボンクラが。これからも俺らが作る新しい東京近江連合をぜひ応援してくださいや、先輩。ずいぶん勝手なことしてくれるやないか。お前との付き合いは長くないが、俺がどういう男なのかくらい知ってんだろ。知らんな。親はやられて黙ってられるほど俺の器はでかくねえんだよ。何が言いたいんや。やったのはお前なのか別の関西のガキなのかは知らねえが、親父を殺した奴のけじめ絶対に取らせてもらう。よーく覚えとけ。何言うとんねん。青木に命令されたお前がやったっちゅうことはその辺のチンピラでも知っとるわ。因縁でっち上げて俺に喧嘩打って、それきっかけで新しい組織の頭取ろうっちゅう腹積もりなんやろうが、そうはいかへんで。まあ今東京にいる近江の残党がまとまるまでは待ってやる。それまでせいぜい母ちゃんの血でもすっとくんだな。待たせたな、ガキ相手に本気になるクソヤクザども。世話になったっていううちのガキどこだ。荒川さんよ、おめえんとこのこいつがうちの組員を半殺しにしてくれてな、どうけじめつけるってんだ。そうか、じゃあ指一本でどうだ。それでこいつを返してもらう。文句ねえだろ。借りるぜ。帰るぞクソガキ。鳴ってるよ電話。星野だ。会長。大丈夫か。ええ、まあ。その声でか。ちゃんと飯は食えてるのか。いえ。そいつは体に毒だ。
どうだ、平安楼で会わないか。平安楼。俺と荒川さんが最後に会った場所だ。荒川さんが食べたのと同じ料理をご馳走してやる。ええ、でも今は。いいから来い。わかりました。待ってるぞ。星野会長から呼ばれたんですか。平安楼に来いって。行くの。ああ、おやさんの最後の様子も聞きたいしな。
頭かち割るぞ。やってやるぜ。私の番ですね。してみろ。どうした、やってみろ。くらえ、くらえ、こっち見ろよ。ほら来いよ。俺の番だ。よし、行くぞ。仕事すっか。二度と笑えなくしてやる。やります。私の番ですね。ほら来いよ。やってみろ。行くぞ。なんて来いや。くらえ、くらえ。俺の番だ。邪魔だよ。邪魔れ。私が相手。よそ見すんなよ。どうするかね。かかってきなさい。行くぞ。行くぞ。さてやってみろ。行ってどうだ。
完了。いらっしゃい。ありがとうね。骨が折れそうだな。どうなるか分かんない。手加減しねえぜ。さて、気上がれ。してやろうよ。本気でやってん。くらえ。こいつでどうだ。さて、私が相手だ。俺の番だな。気上がれ。遊んでくんないかな。私の番ですね。
鍵がねえな。
いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。町の平和。どうも春日さん。町の平和を。
私の番ですね。してみろ。スーリア！くれ！やめんな。俺の番だな。私が相手で。ありがとうございました。昨日の荒川は舞台から降りた役者みたいに穏やかな顔だった。それもそうだろう、近江連合の解散を実にうまそうに北京ダッグを平らげていたよ。俺がそんなに好きなのかって聞くと、なんとあいつは初めて食べたって言うじゃねえか。え？聞きゃ50年前に初めて食べる機会が、それ以来どういうわけだか食う機会を逃してきたらしい。俺は食事を終えた荒川をホテルまで送っていくと言った。あいつはだから俺あのと失敗。会長のせいじゃないっすよ。おやさんに手を下したのはやはり近江の残党なんでしょうか。間違いないだろう。荒川をやった理由はきっと解散に対する報復だ。つまり解散させられて迷惑を被っている連中だ。じゃあその中の誰が。春日、関東にいる近江の残党連中が次なる組織編成に動いてる。そいつらは今回の解散に黙っちゃいられない連中の犯人はその中にいる可能性が高いかもな。新しい組織の連中が。そしてその連中を裏で指揮でき、今や表の世界も裏の世界も自在に操れるあいつ。じゃあ大谷さんの殺しは若の指示。青木の意思が関わっていると見て間違いないだろう。そして荒川亡き荒川の仇を取るがいい。必要であれば青龍会から兵隊も貸してやる。俺に銃は必要ありません。仇を撃つ気はないと。いえ、おやさんは若の弾を取ることなんて望んじゃいないはずです。じゃあどうする。おやさんは極道が権力者の手駒になることを憂いていました。だから一世一代の大芝居を打ってまで近江連合を解散したんです。つまり極道の本来あるべき姿、暴力で何かを奪うのではなく力を持って弱きを助ける生き様を証明したかったんだと思います。なるほど。それを貫くため親父さんが辛抱し続けた日々に報いるには人一人の玉取って解決なんてしちゃいけねえ。そんなやり方あの世のおやっさんに顔向けできねえ。だから俺ぶん殴って。つくづく
荒川って男はいいんじゃ。会社統治しかしもう会俺にはす待っててくれたのか。どうだった。悪い。それよりも今から久米に。なんでまた若に久米しょぼる。なるな。いや小衆議院選挙の立候補者が一斉に届けを。詳しい。今回の選挙にはで工事神奈川に瀬崎郎を守る善良な国民が泣き、法の目をかいくぐった輩が高笑いをする。日本はいつからこんな国になってしまったんだ。正直者がバカを見るような社会はもうたくさんだ。私は法律を、この国の主権をもう一度善良な国民の手に取り戻します。皆様の貴重な一票をこの久米に託してください。まあ言ってることは。ちょっとあなた。えすまない。あんたどこかで。あお前あん時のボディーガード。こいつだけじゃなく周りもみんな。やってまう。ほらおいよ。さて、してみるぞ。うらえやってん。やるんか。俺の番。やってみろ。私が相手だ。なめんなよ。叩きのめす。てれえ。やんのか。来なよ。よし、行くぞ。どうするかね。やってみんかい。どうしたんや。私が相手です。行くわよ。よし。してみる。よろしくない。やってみろ。やってみるかい。行くわ。一つ上の男。
邪魔するつもりやったんやろうが。久米の演説は一回じゃねえだろ。この後いつどこでいつやる。どういう意味。久米を当然そう常に青木のおっしゃると。確かに一地方自治の長である都知事が国政に介入するというのは前例がございません。しかし新しい試みというのは常に前例がないことです。青木さんね、あんたまだ若すぎるんだよ。国政ってのは地方自いや。さあ、それではここで改めて世論調査の結果を見てみましょう。青木知事の幹事長就任を支持すると答えた人の割合は全体の 80% にも及んでます。その理由として最も多かったのがカムロ町サンケース。これに関してサンキ地方は関そう彼らは自主的に危険を伴った。今回つまげんとこれは今幹事長としての狙いは一言で言えばブリーチジャパン立候補者は彼らの荒川の島で選挙に利用しやがって。命で殺したくせに厚かま、前から信じちゃいね。ねえ苦戦し会長、お前が言ってたルートってのは久米を脅してあご名答っす。だけど久米サイドに先手を打たれて会長はさっで、会長、俺に渡し忘れたものって言ったへん。俺に頼み事をしてたけんだよ。忘れたんじゃねえだろうな。頼み事？は？立候補者？久米を落選させて青木のメンツを潰す。そのために見つかったんですか？四方八方手を尽くして探したんだ。いいな。でっかす。はぁ？お、ちょ、俺な。だろうな。クメに勝てないどこ捨てていい。それでクメを捕まえるチャンスが来るなら安いもんだ。クメを捕まえるチャンス。立候補者は狭い選挙、当然対立候補とでそんな時は思ってなくても健闘を祈りますなんて言って見たことあるだろう。接触で俺が立候補すればクメと接触できる。クメに比べればお前は無名の候補者。一方その当選か。いやそこお前でもちょっと待ってください。一番は前科。どんな前科だろうが刑期を全うした以上どうするかすが、少し考えてみろと言ってやりたいとこだが、悠長なことは言ってられんぞ。立候補届は公示日の今日しか受け付けておらん。俺出ます。マジかよ。でもほならば急いで選挙管理事務所に届けよう。あそこは役所仕事だから夕方には閉まってしまうぞ。おい今何時だ。やばいわよ、すぐ行かなきゃ。走るぞ。選挙管理事務所ってどこっすか。馬車街道にある西浜ビルの中で。あざす。
ダメよ。もう、ありがとうございます。それでは。いらっしゃい。ありがとうよ。
Thank you.
選挙とは民主主義が民主主義であるための最も重要なシステムである。売名や興味本位で出馬することなど言語道断。しかし春日一番という男は殺人罪で18年間服役した元極道にもかかわらず、この神聖な選挙に土足で踏み込んできたのである。これは民主主義への冒涜に。どういうこと。あくまでそこで久米はあなたを。なる。お集まりの皆様、私がただいま紹介に預かりました春日一番です。おい、あいつが春日だ。カメラ回せ。マジ人殺し。あれが人殺しなの。あいつが立候補。やばくね。人殺しだってよ。人殺し。いやー、さすが有力候補の久米さんは器が違うな。こんな無名の俺を宣伝してくれちゃうんだもんね。おかげで知名度も一気に伸びるってもんです。ありがとうございます。皆さんご覧ください。あのふざけた態度、あれが立候補者としてあるべき姿でしょうか。選挙は前科者のお祭りではありません。前科者、つまり法を犯した者はこういうとこに立っちゃならんと、それがご不満だと。もちろんそうだ。確かに俺は18年間刑務所にいたい。でもな、どんな前科があろうが立候補できることは法律に書いてあんだ。現に俺の立候補届は受理されたからこの場に立ってんだ。俺がここに立つのを否定するってことは法律を否定するってことだよな。なあ、法律大好きな久米ちゃんよ。法律を否定するということではなく、法律だって完璧なもんじゃねえってことだろ。そうですね。おかしいな。あんたらブリッジジャパンは散々法律に従えって言ってきたよな。完璧じゃねえものにどうやって従えばいいんだ。矛盾してんだろ。それはその、じゃあその矛盾の判断は個々の判断で。それです。だからそれがグレーゾーンだっつうの。久米さんよ、誰だって法律に従って正しく生きたいさ。でも法律が完璧じゃねえように人間も完璧じゃねえ。どっちにも矛盾がある。あんたの言う通りさ、人間ちょっとした間違いから下り坂を転げ落ちることもある。この町に流れ着いた時の俺がまさにそうだった。そして俺は助けられた。でもそれは法律に助けられたんじゃねえ。法律の矛盾の隙間で生きてる人たちに助けられたんだ。彼らの全員が望んでグレーゾーンに生きてるわけじゃねえ。そうならざるを得なかったやつらばっかりなんだ。でもあいつらお天道様の下で頑張って胸張って生きてんだ。あいつらだって俺だって法律のために人がいるんじゃなくて人のために法律があるんじゃねえのか。その順番ってのが春日の言う通りだ。大事なんじゃねえのか。俺は胸を張ってお前を手術する。私もだよ一番。俺もだ。春日に投票するぞ。
クメなんだ。クメさん、俺はあんたに恨みがあるわけじゃない。今日からお互い堂々と選挙戦を戦おうぜってことでよ。今からそっちに行く。撤収だ。おい待てって。おいちょっとクメさん、まだ演説が途中ですよ。待ってください。こうして前科あり元極道という異例の春日候補は早速 SNS を、はあ、役に立たない奴らばかりだ。クメといい、お前といい、こんなざまになってるの。沢城、お前ここんとこ様子がおかしいぞ。で、新体制の件ですが、しばらくは東京未連合という仮の屋号で動くことになりました。当座の兵隊と資金も。お前偉そうに言ってるが、会長にでもなったつもりか。え？いえ、お前が荒川組でそれなりの地位についたのは決して実力じゃない。周りが俺の顔い。お前は俺も昔のよしみで情けを会長に据え、はい、だったら24時間以内にこいつの弾を取ってこい。もしもしくじったらどうなるか。なあ、仕事中なんだが。おいおい、バイトをや悪いが。そうか、また会ったね。悪いが。そうか、
なあ、おい。ちょっと。邪魔よ、グーグーやりますか。さて、ほら来いよ。さあ来るとね。まずい。さて、痛い目に合わせますよ。なめんなよ。叩きのめす。やってみろ。黙れ。私が相手で。おれおれ。行くぞ。遊んでくんないか。黙れ。どうするかね。私の番です。なるほど、勝ったな。強くなった気がする。よし、何とよう。春日だ。春日候補が来てるぞ。カメラも昨日の若いの必要。マスコミの目がある前じゃなんですから、二人っきり。はいはい。どうした？星野会長。まとは星野会長。孫悲も清流会長が狙われてる。久米も青木亮も。また来るぜ。清流会で。
高部の頭。カスが撃たれたのか。近江連合だ。銃を持ったのが一人、他に約10人。親父とこに向かった。親父が会長の部屋増えたな。頼む、急いでくれ。消えおったのう、カスが。近江連合会長は。そこでもうちょい待っとき。まだお掃除が済んどらん。なんだと、てめえら。ざけんじゃねえ。両手を下ろせ。容赦しねえぞ。私の番です。勝てると思う。やってみろ。よし、行くぞ。やがってきなさい。よっしゃ、行く。俺の番。あかん。ほら来いよ。邪魔だよ。痛い目に合わせますよ。よし、ジャーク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 せえよ、イチ。あんたが会長を。お前はいつだって遅えんだ。使いに行かせても、しのぎに行かせても。なんで星野会長を。偉人さんにはこれがとどめになる。清流会トップのこのじいさんがこのグレーゾーンのブレーンで偉人町にとっての支えだったからな。あとはほっといても勝手に崩れ落ちる。若はそうお考えだ。若もあんたも何を怖がってんだ。今さら星野会長を消さなくったって、あんたらはもう勝ったも同然だったろ。飛ぶ鳥落とすって青木亮が何だって今さらこんなことを。お前のせいだと言ったらどうする。何、おい一番、一番。選挙区が若にとってどれだけ大事なのかお前も知ってるはずだ。なのに殺しの前科持ちのくせに衆院選に立候補なんだ。悪ふざけにも程がある。若はお前が目障りなんだよ。俺が当選するのが怖いとでも。冗談言うな、万に一つもねえだろ。じゃあなんで星野会長を襲った。我がはな、万に一つもねえもんでも目障りなもんは許せねえんだ。だったら俺を殺せばいいでしょう。そうできりゃしたさ。だがお前は随分人目を引いてくれた。今殺しの的にするにはタイミングが悪すぎだ。だから代わりに会長を。ああ、お前の後ろ盾は偉人さんの連中だけだ。今お前に手を出せない以上
やれることで最も効果がある選択をしたまでさ。若は何かをやるとき裏から手回さずにはいられねえのか。絶対負けねえように保険かけずにはいられねえのか。いつからそんなになっちまったんだよ。俺はあんたらには取るに足らねえゴミみてえなもんだろ。なのになんでそこまでやる必要があんだよ。どうなってんだあんたら。荒川のおやつさんを殺したのもあんたなのか。さあな、もうどうでもいいだろそんなことは。白黒つけようぜ。一。くそ。なんか持ち出しやがって。何を。そう。それに。なるほど。ねえ。よ。さて。やんのか。あ、そんなこと。せえ。まった、
私の番です。ほら来いよ。しんどいね。痛い目に遭う。俺の番だな。きね、遊んでくんないかな。こいつを使え。かかってきなさい。まったさて全力で気にさっぱりだ。どうするかね。せいや、いっか。やっ、まだまだしてみる。私の番です。全力で。どうするかね。せいや。一個。大丈夫だ。成長を感じます。またいい女になっちゃった。カシラ、何やってんだよ、あんた。俺の知ってる沢城城は、何でも考えなしに人の言うこと聞く男じゃなかったぜ。たとえ若の命令でもな。どんな理由があっても、荒川のおやっさんを、おやっさんを殺すなんてこと。俺には、若の命令が絶対なんだ。あの人を守るのが俺の生きる道だ。俺にはおやっさんを守ることが生きる道だったんだ。そうだよな。頭、荒川の親父を殺したのは。でも俺、命令はさ、若の命令に逆らったのは後にも先にもあれっきりだ。俺に荒川真澄は殺せねえ。もうとっくに人手なしの俺にもその命令だけは。やっぱり沢城の頭もおやっさんのこと。違う、極道が都政の親を殺せねえって言いてんだろ。え、その理由を俺は分かりさえ。いや、どういうことだ。俺が荒川真澄を初めて見たのは杯を受けるより15の頃だ。俺はどこにも居場所がねえ、どこにでもいるガキだった。
あの頃の俺はカムロ町でひたすら喧嘩に明け暮れてた。金もねえ、未来もねえ。家に帰りゃアル中の親父に殴られる毎日だった。そういう状況で支えになるのは結局行き場のない人間たちだけだった。彼女のことはもう名前も思い出せねえ。とにかくその女と二人で先行きの見えないままごと暮らしを始めた。そして彼女が俺の崖をはらんだと告白した時にはもう下ろすこともできねえ時期になっていた。どうすんだよおい、俺らに育てられるわけねえのに。いつか間違って流産でもすりゃいいと、俺たちはそうやって日増しにでかくなる腹を見て見ぬふりして病院にも行かなかった。でもガキは生まれちまった。あの娘が出産したのはデパートのトイレだった。俺が道路工事のバイトをしてる最中にたった一人で産んだらしい。どうしよう。全部なかったことにする。都合の悪いことは見えないところに追いやってしまえばいい。それまでもずっとそうやって生きてきた。あの頃の俺らには違う生き方を教えてくれる大人はそばにいなかった。だから地獄に落ちちゃうね、私たち。絶対に。今さらなんだよ。俺はもう全部忘れた。いやー、寒い。早く帰ろうぜ。やっぱり私、戻る。ふざけんな。もういいだろう。忘れろよ。嫌だよ。戻らなきゃ。あ、おい、よせって。離して。くそ。あの人なんで、なんであそこを開けようとしてるの？赤ん坊がいるって気づいた。でもなんで？ほれ、ほれ、ここ。でも。よかったんじゃねえか。え、いいんだよ、あとはあいつが面倒見てくれるって。なんだか知んねえけど助かったんだよな。これでよかったんだよ。おいおい、大丈夫か。しっかりしろ。どけ。じゃあ、おやさんは、あんたの赤ん坊ってことは、その赤ん坊は荒川雅人、若だ。若は、あんたの息子。お前も親父に聞かされたんだろう。
大晦日の夜、親父は女と子供を氷川興産に狙われて、赤ん坊の受け渡しをロッカーでやることになっていたことを。でもその時、まさかもう一人別の赤ん坊がコインロッカーにいるとは思わなかった。思うはずねえよな。だから聞こえてきた赤ん坊の泣き声を頼りに、親父は間違ったロッカーをこじ開けちまったってわけだ。あの夜から5年、俺の子を産んだ女はもうそばにはいなかった。でも荒川真澄は、親父は神室町で生きていた。車椅子の息子と一緒に。あの男は確か、うん、あの子供は。その日から俺はその男のことを調べた。若くして自分の組を立ち上げた荒川真澄のことは町で聞けば知る人間も多かった。だからいろんな話が聞けた。車椅子の子はずっと歩けない体だということ、それが生まれた夜に重い低体温症にかかったせいだということも。よせ、マサト。なんで、なんで僕の足だけ歩けないの。みんなは歩けるのに僕だけなんで。その言葉はそれから何日もずっと耳の中にこびりついて離れなかった。子供のことがなくても、俺はいずれヤクザにでもなるしかなかったような人間だ。ずっと半端な人生だったからな。そして考えた。本当に構わねえだな。一度交わした杯は二度と戻せねえぞ。はい。もし杯をくれる人間を選べるなら、荒川真澄を置いて他にはないと思った。それなら飲み干せ。殺しの荒川組はその頃なかなかの羽振りだったしな。殺しの荒川組はその頃なかなかの羽振りだった。それがおやっさんから杯をもらった理由か。違いますよね。あんた、若のそばにいるためにおやっさんと杯を交わしたんだ。そうでしょう。そのこと若は知ってるんですか。さっきも言った。他人にこの話をしたのはこれが初めてだ。墓まで持っていくことになるもんだとずっと思ってたからな。じゃあなんで俺らには。俺からも聞きたいことがあるからだ。聞きたいこと、何ですか。さっきのコインロッカーの話にはまだ肝心なとこが抜けてると思わないか。肝心なとこ。親父に連れ出されたのが俺の子だったなら、親父の本当の子はどこにいた。そういや親父の女は名前を茜さんと言った。そして親父と知り合う前は桃源郷ってソープで働いてたらしい。桃源郷って、そこは俺の生まれだ。ああ、今から言う話はあくまで俺の想像だがな。あの大晦日の夜、茜さんは
腹の中の子供ごと命を狙われてると、そう電話で知らされた。慌てて産婦人科を出た彼女は逃げる途中で産気づき、どこか埋める場所が必要だった。追われる身で少しでも安心して埋める場所、それは昔自分が勤めていたソープ桃源郷だったのかもしれない。すると、そういえばその日、その場所で生まれたって男がいたな。まさか、それじゃまるで俺が。まさか。親父がコインロッカーから若を連れて行った後、俺はもう一人の赤ん坊を見ている。どけ！騒ぎが収まった後も、俺と彼女はずっと動き出せずにいた。死ぬはずだった子供が救われて、あとはもう知らん顔してりゃいい。少し安心した気持ちにもなってた。でも、なぜあのヤクザはあんなに必死になって赤ん坊を助けたのか。泣き声で気づいたにしても、誰かに声をかけることもしねえで助けたのはなぜか。安堵と疑問が複雑に絡まって頭が破裂しそうだった。でもその理由はしばらくして分かった。店長、ロッカーってこれですよね。鍵のかかってないロッカーだ。片っ端から開けてみるぞ。わかりました。あの人たち何してるの？わかんねえ。まさかこれか。いいね。あ、言いました。店長、いました。ここです。いたのか。ああ、そっか。いたか。ってことはうまくいかなかったんだな、受け渡しは。あ、嘘。赤ちゃんがもう一人。どうすんです？警察に届けたりとか。いや、少しの間預かっとく。茜ちゃんが迎えに来るまでな。あの子大丈夫なんすかね。命を狙われてるとか言ってましたけど。そん時になってやっと俺は分かったんだ。赤ん坊の取り違いが起きちまったってな。赤ん坊の取り違え。ロッカーにお前を託した茜さんはその後氷川興産に捕まるまで逃げ続けていた。その間受け渡しが失敗した時の場合に備えて、赤ん坊がロッカーにいることを信頼できる誰かに伝えた可能性は高い。残された赤ん坊を取りに来た二人組が誰だったのか俺は知らん。しかしそれがお前の育ての親、ソープの店長春日二郎だったとしたら、お前は荒川真澄の息子だ。バカ言え、そんなわけが。親父との DNA 鑑定をやることができれば全部はっきりする。だがそれまではあくまで想像の話でしかない。俺の話が必要のない戯言だと思うなら忘れてくれ。待ちなよ。
青龍会の会長を殺しといて、このまま逃げられるとでも？なら好きにしろ。どうせ俺にはもう先がねえ。うん？青木亮に荒川の親父を殺せと言われて、俺はそれを断った。その時点で若は俺を切り捨てるつもりでいたんだ。だから俺に星野会長を殺せっていう無茶な命令をしたのも、もはや俺は三下の鉄砲弾みてえな使い方。なんだと？頭、おやさんを殺したのがあんたじゃねえんなら、誰がおやさんを？確証はねえが、頭補佐の石尾だかもな。やつが今若のお気に入りだ。荒川の親父が死んで以来のな。石尾だ、あの野郎がおやさんを。沢城、おめえはこのまま行かせるわけにはいかねえ。本当ならこの手でぶっ殺してやりてえとこだが、まっとうに罪を償え。まっとうにか。今まで俺の人生にそんなことは考えたことなかったよ。그거 믿을 만한 정보 맞아? 그렇군. 혹시 또 뭐 나오면 연락해. 누구다? 호시노 회장이 내려와れていると 소 教えてくれた 匿名の 垂れ込みですが、 네타모토와 도모 사와시로 본인だったようです. 何? 何で 사와시로가 自分から 바라したんだ? つまり 사와시로は 星野会長を殺したくはなかったんでしょう。え、彼は春日さんに自分を止めて欲しかったのではないでしょうか。が、あなたに直接それをですから。あなでも、その時になってやっと俺は分かったんだ。赤ん坊の取り違いが起きちまったってな。お前は荒川真澄の息子だ。ああ、40年前の大晦日、茜が、あいつが赤ん坊を産んでる場所は桃源郷なんだ。
まさかがそうで、そんなわけねえのによ。もしかして大家さんはずっと俺を自分の息子だと。くそ、大家さん、くそ、どうして。何だよ急に。みんなお前のことを心配して。話をつける。え、誰と。青木亮と話をつける。話つけるってどうやって。だいたい奴が今どこにいるかも。なら久米に聞く。あいつはどこだ。若の居所を聞き出す。ああ久米だったらまたどっかで街頭演説かもな。とりあえずブリーチジャパンの事務所。え、こう見る。そうなんだけど。何はともあれ俺らが気に入らねえつか。私の番です。ああ。やめるな。どうしたい。やるんだ。くれ。やめろ。また。俺の番。タイミングに合わせますよ。いらっしゃいませ。いた、ごちそうさまでした。ありがとうございました。見下してんじゃねえ。見下して。
してるのか。預けるかね。やりましょう。私の番ですね。かかってくれ。舐めんなよ。こいつでどうだ。俺の番だな。かかってきなさい。完了。
と見つけたぜ。骨が折れそうだな。私の番ですね。はい。ほら来いよ。こいつでどうだ。よし、行くぞ。痛い目に合わせますよ。勝てると思う。見せてやるよ。社長様だ。俺の番だよ。完了。最近ちょっと痩せようかと思ってたからちょうどいいぜ。あんたダイエットするのか。なんでまた急に。いや、実はベルトの穴が一個大きくなっちまってな。このままじゃメタボコースだし、腹から引き締めていこうかと。それでしたら私がお手伝いいたしますよ。ん？ダイエットメニューでも考えてくれんのか。ええ、まず炭水化物を断ちます。それだけでかなり変わりますよ。おにぎりやパン、麺類などは食べられなくなりますがね。それで痩せるなら簡単だぜ。とか言ってこっそりパンとか食いそうだな。そこで私の出番です。コミジュルの監視システムを使い、足立さんが食べようとしたら、したら、またあったね。悪いが今はそうか。